竹原ピストル、ピストル君、ピストル君っていう仲なので、一回 M1 出るかいって話をしたら、小沢君とも喋ってたんですけど、事務所を辞めるときはまだコンビでやろうっていう感じがあったから辞めたんじゃないの、じゃなくて、まあ、どっちかというと杉山がなんかもうピンで行きたいっていう感じ、なるほど、その準備段階に入るために一回辞めようみたいなことになったの、辞めようじゃなくて、あ、これ言っちゃっていいのかな、朝日学としてはちょっと無理ですっていうふうになって、まあどこの事務所もあるもんね、10年やってきて、まあ一回出たけど今もう無理なんじゃないっていう感じの話し合いになって、ああそっち、じゃあ、いやまあじゃあお世話になりましたっていう感じ、そうだったんだ、そしたらスギちゃんがそこからなんかピンでエイジーズとかでちょこちょこ出だしたの、いろいろ名前変えながら、おっぱい先生とかでちょこちょこやってたからね、あの後ぐらいからいい流れがピンでできてきて、そうね、事務所に行った時はコンビで売りたいってマネージャーさんがこうやってくれてたんだけど、なるほど、だからピンの数はあんまりさせてくれないみたいなのがちょっと杉山的にもストレスが少しあって、いやもうだったらっていうみたいな感じにはなったね、その話が出た時に、じゃあもういいんじゃないっていう、ああなるほどね、そこでまあ俺はどうしようってなっちゃって、朝的には別に今も良好よ、そうね、方向性が違くなりましたってだけで喧嘩別れではないので、たまに連絡したりとか、お久しぶりみたいな風なことはある。芸人を辞めて後悔することとかある？後悔、まあ、だからまあふとした瞬間に、あ、やっときゃよかったなとか、羨ましいなとかもあるじゃない、羨ましいなっていうよりは、まだネタ見てるので、漫才やりたいって思う、うわあ、そう、何でもいいからとにかく誰かと一緒に舞台に立って漫才やりたいなって思う瞬間がある、ああそう、へえ、あ、今だったらこんなのできるとか、あ、こんないいツッコミ思いついたとか、例えばそこでちょっと実行に移したりとか、なんかお祭り的に M1 とか受けるとか、ああいうふうにやっぱならない、ならないね、下手に出たらさ、今見ている、そうやんな、そうやんな、例えばなんかパッと出て、じゃあ2回戦で落ちましたったら、もっと言うたら1回戦で落ちたって言ったらもう目も当てない、誰に何を見てもらってるんだみたいになるな、仕事なくなるでって話で、あ、そうか、ただ、その辞めた直後ぐらい、作家になる、まあ、その間狭間ぐらいで竹原ピストル、ピストル君と、ピストル君っていう仲なの、ピストル君とピストルさんにピストル君っていう仲なの、まあまあ、ピストル君と、そのライブやってたりとかしたの、ピストル君と何人かのミュージシャンがいて、何人かの芸人がいて、あとトークみたいなやつやってた、知ってたんでね、時にちょっと漫才やりたいなって言ったから、え、2、3回ねネタ打ち合わせしたい、ちょっと待って、ピストル君と、そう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 、沢原竹原で、そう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 、本当だ、現実にはなんなかったよ、うわー、今ちょっと嘘でも一回やっとけ、そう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 、ただ今ほどブレイクする前でしょ、そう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 、知る人ぞ知るね存在ではあったけど、そうか、あのヤコゼのゲームがすごく人気で、そのピンになって、で今みたいにガッとね、紅白出るみたいな流れじゃない前、ネタ合わせとかして、こんなネタやったりとかしてみたいなことやったけど、やっぱ難しいかもねっていう話になって、あ、何、竹原さんのライブで披露するみたいな、そう、予定があったりしたわけ、まあまあ、うまくいったらそこでやろうよみたいな、でちょっと舞台やりたいっていう感覚だったんで、ね、なるほどね、で僕はコンビ組むぐらいの感覚でいた、あ、もうガッツリ、もしね、うまくいこう、やりたいって言うから、やるなら舞台だって行く、行ってみる、いや、嘘でしょ、とかの感覚でいたけど、まあそうじゃないだろうなと思いつつね、で、一回 M1 出るかいって話をしたら、でもサラさん、そこまでじゃないっすわって、いや、そうだな、ってなって、まあだから向こうは経験値として一回やってみたい、やってみたいだったから、それだったら僕もエネルギー注ぎ込めないねってなって、いや、そうそうそう、違うねって、お互い真面目やな、いや、もうちょっと遊びでね、もうちょっとさ緩い感じで、じゃあ一回やろうぜでよかったら、お互い真面目すぎるわ、話聞いてたら、大体14年ぐらい芸人やってて、なんか今思えばああいうことやっときゃよかったなみたいな、ある、ある、めちゃくちゃある、おお、聞いた聞いた、名古屋にいたから、あの時ね、
割と名古屋でお仕事させてもらったの、うん、ハラハラ時計の時に、ハラハラ時計の時ね、割と先輩方と名前知ってた俺も、うんうん、で130R さんとか、うんうん、あとは山崎さんとかにも言われたんだけど、うん、早く東京来いって言われてた。まあちょっとね、変わったネタやってたの、うん、あんまりがっつりした漫才とかじゃなくて、うん、じゃあちょっとトリッキーなネタやったりとかしたら、うんうんうん、お前らのは東京向きだって言ってもらって、うんうんうん、その時に居座っちゃった名古屋に。なんでそれは、まあ仕事してたからっていうのもあって、うん、のもあるし、自信なかったかな。まだ活動始めて3年目とかそんなぐらいで、その頃ってさ、うん、まだ若手が本当に大阪、名古屋、東京ってがっつり分かれてる頃よね、うん、今ってさ結構もう大阪からすぐ東京に行ったりとかその流れができてるじゃない、うん、の前よね。その前結構ひょっとしたら行ってたら行ってたらなんかなってたかもね。なってたかもしれない。まず1個後悔、それめちゃくちゃしてる、うん、うん、でもその時は前のコンビでしょ、杉ちゃんの。そう、前のコンビ、うんうん、杉ちゃんの時のコンビの時は、うん、そうね、割とね作家さんの意見聞いてなかったのよ。うんうんうん、聞いとけばよかったなって思う。いやー、うんうんうん、今になるとなかなか若い頃って作家さんの意見取り入れないがちよ。そうそうそう取り入れないがちって変なことだけど、うん、小沢君とも喋ってたんだけど、おお、スピだもんね、うん、いや俺らが若い頃ってさ作家の意見なんか聞かなかったじゃんって、うんうんうん、でもお前今それになってんだぜ、どういうつもりでやってるのみたいなちょっと半分説教みたいな。だからそうならないような作家になろうと思ってるって。いやまあでも俺もね、うん、サンミュージックのスクールで講師やったりするんだけどさ、うんうん、絶対にとは言えんけど、まあ、こっちの方がいいと思うよって言って、うん、そうっすねって言っても次やってこなかったりするでやってきへんのかいと思うけど、うん、自分もやってなかったなって思う。そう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 、一生懸命考えちゃう、その芸人さんのこと、うんうん、でどうかな、伝わったかなと思ったら、あ伝わってなかったって思うと、でも自分逆の立場だったから、あの時にそういうふうに思ってくれた作家さんが言ってくれたことを結構ないがしろにしてたのを取り入れたら全然違うだろうなって。なるほど、始めたての頃ってもう腕一本で成り上がろうと思ってるからね、感性としてこっちの方が上だろうっていうのは絶対そうあるやろうし、それがなきゃダメだしね、多分ね、きっと舐めてくる人もいるでしょ、多分もいるでしょ、いっぱいいる、いっぱいいる、お前誰やねんみたいな感じで、うん、これはまた違うからな。俺ね、サンミュージックのスクールの生徒がね、うん、じゃ あ, サンミュージックスクールから預かりになりますってなるでしょ、うん、事務所ライブ G1、G2、G3、うん、マイナークラスってあって、うんうん、上がったらまず G3 なの、うんうん、俺そこにいるからどういうつもりでやれてるのそれ、会いに行ける講師どうなってんの、早いやつ向いていくよ尊敬してるもん、芸人さんを。あ、経験が故に人の意見を受け入れないという芸人。いや、スギちゃんがぶっちゃけあんなに売れると思った本当ね、うん。